日本は高齢化していると言われますけれども、結構政党がそれを象徴しているんじゃないでしょうか。特に共産党と社民党ですね。昔は確かにイケイケだったのかもしれない。しかし今はもう支持者の高齢化が進んで、なかなか若者に訴求できていないというのがあるんじゃないでしょうか。そんな中、共産党が100周年を迎えたんですね。長く続くというのは単純にすごいことです。ただ実態としてはもう黄昏時なんじゃないでしょうか。共産党は1922年7月15日に創立し、当初は革命路線を突き進んだ。55年の全国協議会で武装闘争方針を放棄すると、61年には民主主義革命と社会主義的変革を経て、社会主義共産主義体制を目指すとする2段階革命論を盛り込んだ党綱領を採択し、平和路線に転換した。一方で路線の根本に変化はないといえる衆院選を控えた昨年9月、党会合で暴力革命を辞さないとする敵の出方との表現を使わない方針を確認したが、当時の加藤勝信官房長官は暴力革命の方針に変更はないと認識しているとの政府見解を示した。安全保障政策をめぐっては4月の党会合で、党綱領で将来的な解消を掲げる自衛隊について侵略を受けた際の活用方針を改めて表明したが、他党からはご都合主義と批判を浴びた。そりゃそうだろ。共産は党員数や機関紙、赤旗の購読者数の減少にも直面している。1980から90年代にかけて党員は40万人超に達したが、近年は高齢化を背景に党員が約27万人にまで落ち込んでいる。共産党といえばその名のごとく共産主義を目指しているわけでしょう。だから革命路線があって、まあ昔はそれをね、本当に夢見ていた人が結構いたんでしょうね。しかしあれから何十年も経って、支持者たちもお年寄りになってしまいました。共産党としてもやっぱり若い世代にね、まあどんどん働きかけていきたいんでしょうけど、それは難しいですよ。トップの C さんにしたってもう67歳ですからね。それぐらいの年齢の人がなかなかこう若い世代に言っても響かないでしょう。感覚がちょっと違う部分がありますし、今回の参院選で議席を減らしたといえば国民民主党もそうなんですが、こっちはまだ若い世代からの支持を得ているようなので、まだ希望はあるんですよ。左派だとどうでしょうね、 C さんよりも今だと、まあ、山本太郎さんとかの方が響いてるのかな、なんてことも考えてしまいます。今後もずっとやっていくというのであれば、 C さん、まあ、トップの変更というのもね、十分に考えるべきなんじゃないでしょうか。もう C さんずっとやってるでしょう。今後も共産党や社民党のような骨董品は衰退しかないでしょう。革命路線がこれから伸びるとは思えませんし、現実路線であれば共産党である必要ないし、というか現実路線でもないんですけどね。安全保障とか特に過度な球場侵攻っていうのが共産党の球場を招いているでしょう。ここ4回の参院選の比例の得票数を拾ってみたんですが、このようになっていますね。まあ、2016年はちょっと伸ばしているんですが、19年22年と着実に比例票を減らしています。厳しい統制ですが、社民党同様全く浮上の目が見えません。共産党はもう同じ骨董品の社民党とか立憲とかと一つにまとまった方がいいんじゃないでしょうか。その方が分かりやすいし、名前ももう言われてるように立憲共産党とかでいいんじゃないでしょうか。もしくは立憲共産党フューチャリングみずほとかね。まああとは令和新選組に対抗して昭和衰退組とかさ、共産党は大正から始まってますけれども、まあ、ね、多分一番頑張ってたのが昭和っていうことで、いやでもそう言うと昭和が汚れるからダメか。昨日岸田総理が安倍元総理の国葬を発表しましたけれども、共産党は安倍元首相来賛の国葬の実施に反対するという声明を出していますね。まあ理由としてはやっぱ安倍がなんちゃらっていう、こういうところなんですよ。というところで今日は以上です。チャンネル登録もぜひお願いします。